こんにちは、フットボールレディオの松です。今回はですね、昨シーズン課題だった失点数を減らすことに着手しているアトレティコマドリードの次なる課題についてお話をしていこうかなと思っておりますので、ぜひ興味のある方は最後まで聞いていただけたらなと思います。では早速始めていきたいなと思います。今シーズン2024-2025シーズンが開幕し、約2ヶ月近く経過した時点でアトレティコマドリードは9試合消化しております。4勝5分け0敗、現在勝ち点は17ポイントでラリーが3位に位置づけております。チャンピオンズリーグの舞台では開幕戦ベンフィカ戦に2対1と勝利を収めましたが、残念ながら第2戦アウェーベンフィカ戦では4対0と大敗を喫してしまいました。今シーズンが開幕して初の敗戦ということもあり、アトレティコマドリードにとって非常に悔しい敗戦だったと思います。昨シーズン課題だった失点数をしっかりと抑えつつ、リーグ戦に関しては無敗をキープしていたので、チャンピオンズリーグの舞台も同じように、失点数を抑えながらしっかりと勝利をもぎ取っていくこと、指揮官ディエゴ・シメオネは苦しんで勝つと、コメントに残しておりましたが、そうならなかったチャンピオンズリーグの一戦に関しては本当にディエゴ・シメオネにとっても、アトレティコ・マドリードのサポーターの方々にとっても非常に悔しい敗戦だったと思います。とはいえ、先ほどもご紹介した通りリーグ戦においては無敗をキープしているので、数字面だったり、結果面だったり、あとは無敗という言葉を聞けばですね、現時点のアトレティコ・マドリードに大きな問題がないのではないかと感じる方が必ずいらっしゃると思うんですけれども、現時点のアトレティコ・マドリードって確かにリーグ戦では負けてはいないんですけれども、勝ちきれていないゲームが多すぎるんですね。先ほど9試合で4勝5分け0敗とご紹介しましたが、勝利数以上に引き分けが多いんですよ。昨シーズン課題だった失点数に関しては現時点でラリーがトップの失点数の少なさをキープしていて、課題はしっかりと解決されているんですけれども、得点がなかなか取れていないんですね。現時点までで13得点記録しているんですけれども、得点を取っているゲームで追いつかれてしまったり、大量得点を取っているゲームはあるんですけれども、その数が少なかったりで、とにかく点が取れていないと。皆さんもご存知の通り、サッカーは相手よりも1ゴールでも多く記録すれば勝利をもぎ取ることができるし、勝ち点3を得ることができるスポーツだと。しかし現時点のアトレティコマドリードは13得点と試合数以上のゴールはしっかりと奪っているんですけれども、それをまんべんなく記録しているというわけではなくて、一つのゲームで大量得点をして勝っているだったり、他のゲームでは追いつかれてしまったり、ドローで決着してしまったりっていうところで、勝ちきれずに勝ち点を落としているっていうことなんですね。正直負けていないので、負けていないからいいじゃないか、ディエゴ・シメオネという監督のスタイルを考えると、別に悪い数字ではないんじゃないかとね、思われる方がいらっしゃると思うんですけれども、アトレティコ・マドリードというクラブが目指す目標って一体どこなんですかっていうことを考えると、やはりラリーが優勝、そしてチャンピオンズリーグの舞台でしっかりと結果を出していくことだと思うんですよ。となれば、ラリーガの舞台でもしっかりと勝ち切っていくゲームを増やしていかないと、当然タイトルは取れないですし、ラリーガの舞台に限らずチャンピオンズリーグの舞台においても、リーグ戦とは違って一発勝負のね、要素が強い大会にはなるけれども、しっかりと相手を下せるだけの得点力っていうのをしっかりと持ってないと、やはり難しいと。それこそラリーガの舞台で普段戦っているような相手ではなくて、それぞれのリーグ環境で揉まれている対戦相手とマッチすることになるので、より安定した得点力というものを求められると。実際今シーズンのラリーガ、首位を走っているバルセロナ、一体9試合で何得点記録しているか皆さんご存知ですかね。スタイルが違うんで比べるべきではないとね、捉えられるべきかもしれないですけれども、現時点でバルセロナは9試合で28得点記録してるんですよ。圧倒的な数字記録してるんですね。そして2位のレアルマドリードは9試合で19得点記録しているんですよ。
攻撃の部分で少しチグハグ、しながらもですね、19得点しっかりと記録していると。レアルマドリードの指揮官カルロ・アンチェロッティはそのチグハグ感を、いかに、修正していくかっていうところで頭を悩ましているところだと思うんですよ。となると当然アトレティコ・マドリードも今得点を取れていない状況を解決していくために指揮官ディエゴ・シメオネが修正を加えなければならないんですけれども、開幕戦から全てのゲーム私確認しているというわけではないんですけれども、今シーズンのアトレティコ・マドリードの試合、チャンピオンズリーグの試合2試合と、直近のレアル・ソシエダ戦、そしてレアル・マドリード戦と開幕戦のビジャレアル戦、そしてバレンシア戦、大勝を収めたバレンシア戦などを今シーズンアトレティコ・マドリードの試合として確認させていただいているんですけれども、それらのゲームを見ていてディエゴ・シメオネがその攻撃の部分のディティールだったり攻撃のクオリティをアップさせていく取り組みを行っているようには感じ取れないんですよね。今回のマーケットで人材を整理して入れ替えを行っているアトレティコ・マドリードなので、その変化に適応していくのに、時間がかかってるんじゃないかとか、抜けていったタレントの穴が大きいんじゃないかとか、様々な要素っていうところは他にも絡んでくる可能性はあるんですけれども、タイトルを目指すにあたってはやはり今シーズンバルセロナの状況がすごくいいですし、レアルマドリードも状態を上げてくる可能性があるっていうことを考えると、アトレティコマドリードが開幕早々から引き分けが多くて勝ち点を落としているような状況だと後々にやっぱり響いてしまう可能性があると。残りの試合しっかりと全部勝利をもぎ取ればバルセロナを下して、レアルマドリードを下してラリーガのタイトルを獲得するということは十分できると思うし、ライバルクラブたちが今後勝ち点を落としてくるっていうことも十分考えられるんですけれども、相手がまず勝ち点を落としていくこと、そして自分たちが勝ち切っていくことっていうところがまずベースにないと、そういった状況にはやはりならないので、最低限アトレティコ・マドリードがしっかりと得点を重ねて勝ち切っていかなければならないんですよ。失点数をすごく抑えられていることはアトレティコ・マドリードの強さだと思うし、昨シーズンそして一昨年と課題だったものをしっかりと修正してきていると思うので、守備の面においては大きな問題は発生していないと思うんですね。それこそ2021シーズンアトレティコ・マドリードがタイトルを獲得した時の失点数は25なので、それに近しい数字を記録してくれるんじゃないかと、大きな期待を込めることができるので、今シーズンに関しては開幕からある程度失点を抑えられているところを見ると悪くはないはずなんですよ。だけども結局勝ちきれないと勝ち点を落としてしまうことに変わりはないわけなので、アトレティコ・マドリードが今後タイトルを獲得していく、そしてチャンピオンズリーグの舞台でもしっかりと得点を取って勝ち取っていくゲームに持っていくためには、やはり得点の形っていうものを増やしていく必要があると。現時点のチームトップスコアラーは新加入のフリアン・アルバレスの3ゴールで、続くグリーズマン、ギャラガー、マルコス・ジョレンテ、コレア、彼ら4名が2ゴールと、記録はしてくれているんですけれども、全員が得点ランキングトップ5に現時点で名を連ねていないので、誰か一人でも得点ランキングトップ5に名を連ねるような状況に持っていきたい。それこそやっぱりタイトルを取ったね、ラリーガのタイトルを取った時はルイス・スアレスが23ゴール、終了した時点で取って、トップ3に名を連ねておりますんで、現時点のアトレティコ・マドリードも、やはりそういったストライカーが欲しいと。そこに対して、大きな期待を寄せていたのがセルロートなんですけれども、現時点で1得点しか記録できていないですし、それ以外のパフォーマンスに関しても貢献度が高いかと問われるとそうとは思えないので、一人一人のパフォーマンスももちろんそうなんですけれども、彼らがしっかりとゴールまで迫って、シュートチャンスを幾度となく、もらえるような状況にやっぱりチームとして持っていかないと、勝ち切るっていうことはなかなか難しいところだと思うので、現在代表ウィークに入って、代表に参加している選手たちをね、たくさん抱えているクラブなので、チームとして一気に変えていくっていうことはなかなか難しいとは思うし、いきなり細かなディティールを含めてね、ビルドアップのところを整理していくとか、そういったところを着手するのはすごく難しいところだと思うんですけれども、原則を付け加えるとか、対戦相手のクオリティによってやり方を多少変えてくるとか、それぞれの個性の生かし方をちょっと考えるとか、そういったことに関してはシーズン途中に就任したとしてもシーズン中に、変更するっていうこともできる監督は他には実際いますんで、
まあ、ディエゴ・シメオネがそこを見せられるかっていうところが、まあ、今後のリーグ戦、そしてチャンピオンズリーグの舞台においての躍進に大きく関わってくるのではないかなと思います。では、まあ、そういった形でですね、表面化しているアトレティコ・マドリードの問題点がですね、まあ、どういったところに見えるのかっていうところをですね、ここから内容面についてですね、ちょっとお話ししていきながら、絡ませながらですね、ちょっとお話をしていきたいんですけれども、まず今シーズンのアトレティコ・マドリードのスカッドの中で使われている、起用されている選手たちと、あとは基本システム、まずは紹介させていただいて、その上で、まあ、どういったやり方をしているのか、そしてその先でどういったところを変えていくべきなのかっていうところをお話ししていきます。まあ、順を追ってね、ちょっとお話をしていくので、まずはメンバーからね、紹介させてください。まず基本システムは 3-5-2 もしくは 4-4-2 がベースになります。今回は 3-5-2 で紹介しますね。ゴールキーパーオブラク、控えのキーパーにはフアムッソ、3バック右からルノルマン、ヒメネス、レイニュード、控えにはアスピリクエタ、ビツェル、ラングレー、で右のウィングバックにはモリーニャと、マルコス・ジョレンテ、3センターには、デパウル、コケ、コナー・ギャラガ、パブロ・バリオス、トマレマル、まあ、ここに、マルコス・ジョレンテが入ることもあります。左はリーノとハビ・ガラン、そしてリケルメ、2トップにグリーズマンとコレア、セルローと、そしてフリアン・アレバレスとなっております。ではね、そういった起用メンバーを使ってどういったサッカーをしているのかというところについて触れていきたいんですけど、まずは攻撃面に関してはボールを保持して1連ずつ越えて前進していって相手を押し込んでいくっていうサッカーをしません。ボールをつなぐっていうことはある程度行うんですけれども、どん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 前に差し込みます。差し込むというのもグラウンダーで鋭くバチッとこう差し込むのではなくて、くさびをガチッとこう差し込むのではなくて、ハイボール、まあ、いわゆるロングボールで、まあ、前線にいるセルロートだったり、まあ、グリーズマンだったり、アルバレスだったり、まあ、コレアだったり、まあ、セルロートだとそこにどしっと構えることが多いので、まあ、ピンポイントでそこに対してボールを送り込むし、まあ、グリーズマンとかアルバレスだと、まあ、左右に流れて、引き出そうとしている動きに合わせて、まあ、最終ラインもしくはオブラクからボールを飛ばしていくっていうことをまずベースとして行います。そして起点を作ってくれたタレントが孤立しないようにインサイドの選手だったり、まあ、ツートップの一角の選手が近い距離感によって落としたボールをしっかりと前向きで受けられる距離感でボールを引き取って、そこから深い位置での起点を作った中で相手のラインを一気に押し下げると、素早くフィニッシュに持ち込めそうだったらそのままね、鋭くゴール方向に向かっていきますし、まあ、相手の起陣が早かったり、自分たちの選手のボールコントロールだったり、まあ、展開が少しずれたりして、まあ、遅行になってしまったら、まあ、味方の押し上げを待って、そこからのクロスボールだったり、まあ、連携のところで、まあ、相手を崩していくっていうことを目指していくと。このやり方は4バックスタートであろうが3バックスタートであろうが、まあ、どんな形を採用していたとしても基本的にはこの形を採用して戦いを行っています。4バックスタートだと、まあ、右肩上がりでモリーナ高い位置ちょっと張らせて、左のサイドバックに使っている、ね、レイニュードが少し絞り気味でポジションを取ってね、まあ、3バック可変などを用いながらポイントに立つマルコス・ジョレンテがうまくボールを引き出して、まあ、ボールをつないでいきながらフリーマン的な役割になるグリーズマンが球引き出しながら前進するっていうことも、まあ、マドリー戦とかだと見せてくれていたりはするんだけれども、可変した中で左で幅を取ってる人材が明確になっていないとか、まあ、選手の個人戦術の部分に、まあ、ちょっと依存する部分があって、まあ、うまくビルドアップつなげないみたいなことが発生していたりしていて、完成度的には正直高くないかなと思えますし、まあ、そのやり方自体もそこまで再現性高く何度も何度も行ってきている印象がないので、まずベースとして先ほどお伝えしたやり方がまず攻撃のところでは行われていると。ゴールキーパーのオブラクもボールをつなげるっていうことほとんどしないし、もうどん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 前線に対してロングボール蹴り込んでいくので、前線の起点力がまずベースに必要になってくると。ただ相手がハイラインである程度構えてくれたり、まあ、ミドルである程度構えてくれたりして、その連動性だったり、まあ、ブロックの脆さみたいなものが、正直甘いとかね、緩いとか発生しているようなチームとかだと、まあ、うまく背後に蹴り込んで、抜け出しのうまいグリーズマンとかアルバレスとかがそこでうまくボール引き出して素早く、ゴール方向に向かってアクションを行っていくみたいなことも見せてくれたりはするので、ベースはある程度決まっているんですけれども、背後に対してもしっかりとチームとして共有して意識高く、そのスペースを使っていこうとするプレーはね、幾度となく見受けることができているんで、固く鋭くっていうところはベースとして、まあ、維持しているのかなと思います。
ただこのやり方を聞いた時にピンときた方ね、いらっしゃると思うんですけれども、このやり方って子にすごく依存するんですね。前線に入っているセルロートだったり、グリーズマンだったり、アルバレスだったり、コレアだったり、まあ彼らに対して、まあ、ロングボールを送り込んでくると、そのロングボールを彼らがしっかりと収めて、前向きの選手を使ってそこから素早く攻撃を行ったり、相手のラインを押し下げるっていうことがベースになっているんで。だけどこれって受け手の能力めちゃくちゃ必要だし、出し手のキックの質もめちゃくちゃ求められるんですよね。受け手がセルロートであれば、ある程度体が強くって、スピードも持っていたりもするので、うまく相手に体預けでボールを収めるっていうことはできるかもしれないけれども、アルバレスだったり、まあ、グリーズマンだったり、コレアだったり、高さを含めたフィジカル的な要素の部分で相手を抑えてボールをキープできる選手かと問われたら、そういったタイプの選手たちではないですよね。それこそ今回のこのラジオ、マンチェスターシティのサポーターの方々が聞かれていたらね、よりわかると思うんですけれども、アルバレスに対してシティがロングボールを送り込んで、アルバレスが無理くりボールを収めるみたいなシーンなんて作ってなかったと思うんですよ。そこでストロング発揮できる選手じゃないってわかってたし、まあ、シティのやるサッカーが、まあ、まず全然違うっていうのもあるんだけれども、まあ、アルバレスの個性って、まあ、左右に流れたり中入ってきながら強力高くプレーしながら最後のフィニッシュのところに絡んでいけて、なおかつキックの質が高いから、ミドルも打てるし中でもシュートを打てると、まあ、器用さを持っているストライカーみたいなイメージだったと思うんですよね。こう無理くり突破していくとか、無理くり収めるっていう形で使ってなかったと思うんですよ。そこで活躍していたし、そこをペップは認識してそういった役割を与えていたと思うんですね。だけども今のアトレティコマドリードだと、アルバレスであろうが、グリーズマンであろうが、コレアであろうが、セルロートであろうが、フィジカル的なところとか結構すっ飛ばして、相手の対応とかすっ飛ばして、結構そこに対してボールを送り込んでくると。となると相手のセンターバック、当然屈強なディフェンダーが多いわけなので、体を寄せられたり飛んできたボールに対しては高さ的なアジリティ不足のところで、そこで回収されてしまったり、まあ、ボールを跳ね返されたりしてしまって、まあ、ボールを回収されてしまって、ロングボール一度蹴り込んでるわけですから、ラインアップしてるわけなんで、その背後のスペース使われてしまって、陣形自体が後ろ向きの対応になってしまって、低い位置での守備をまた繰り返してしまうような状況になってしまっていると。セルロートに関してもそこに関して強さを発揮できる選手ではあるんだけれども、オフザボールのクオリティに関しては正直物足りなさ結構感じる選手なので、ある程度決められた位置に止まってね、そこでのフィジカル的な勝負で収めるみたいな形だったら、まあ、相手の能力にも多少ね依存する部分にはなるんだけれども、収められるっていうことがあるかもしれないけれども、まあ、屈強なディフェンダーが相手になってきたり、鋭くね、抑えられてきたり、そこに飛んでくるっていうことが分かっている状況だとうまく対処されてしまったりするんで、まあ、セルロートであったとしてもその強さみたいなものがやはり提供しきれなくなってくる。そして出し手の、まあ、能力にもね、絡んでくるんですけれども、ゴールキーパーのオブラクって、まあ、アトレティコマドリードのサポーターの方々はどういった印象を持ってるかわからないんだけれども、第三者的な目線で見ると正直シュートストップの能力は間違いなく世界トップクラスなんですけれども、キックの質に関してはめちゃくちゃ高いという基準にいるタイプの選手ではないと思うんですよ。まあそれこそ今ねフィオレンティーナでプレーしているデヘアっぽい選手だと思うんですよ。スイーパー的な役割もそこまでしないし、まあ、キックの蹴り分けみたいなところはそこまで得意ではないんだけれども、近距離のシュートストップだったりとか、強烈なミドルシュートに対しても反応鋭く処理することができて失点を抑えるみたいなことができるゴールキーパーだと思うんですね。その選手にスタートのゴールキックのところで、まあ、プレスが来てなければね、ある程度ボールは飛ばせるし、いいものもある程度飛ばせばするんだけれども、それでも得意じゃない選手にそのキックを提供させているんで、精度の高いボール、受け手の選手がボールをコントロールしやすいようなボールが飛んでくることもやはり少なくなってしまうと。最終ラインに関してはある程度ボール蹴れる選手ね、まあ、ルノルマンとか多少蹴れますし、まあ、ビツルも蹴れなくないですし、まあ、レイニュードとかラングレーとかもね、ある程度いいもの蹴れるんで、まあ、彼らであればその精度の部分は乗っけてね、まあ、届けることはできるんですけれども、どちらかといえばこうファイタータイプのね最終ラインの人材が多いので、まあ、その精度もちょっとこうずれてきたりとか、少し
精度の高いボールを送り届けられなかったりとか、まあ、それこそ寄せがね鋭いチームとかだと、体勢崩れたりとか、自分が向けたい方向に体の向き向けられなくって、キックの質提供できなくって、ずれてしまうみたいな状況が発生してしまっている中でまたそのやり方をするんで、ボールがまたずれてきてしまうと。なので前線のクオリティを信頼して、まあ、そういったやり方を採用しているのかもしれないんですけれども、前線にちょっと頼りすぎですし、そのやり方を何度も行ってると当然読まれてしまうわけなので、まあ、違うやり方をしつつボールを持ちながらコントロールして、まあ、左右に振ったりしながら相手を引き出したり、まあ、押し込んだりできるようなやり方をしながらですね、まあ、前線のクオリティ、それこそ高さを発揮できるセルロートの時だけはそのやり方をするけれども、まあ、グリーズマンだったりアルバレスだったり、まあ、こういったタレントたちがいる時は無理くりロングボールを送り込むような形だと回収地点作られる可能性が高くって相手に二次攻撃三次攻撃与えてしまうような状況になるわけなので、守備の時間がおのずと増えるのは当然のことですし、逆に攻撃の時間が減ってしまう、そして得点につなげられない状況になってしまうっていうことはもう至極真っ当なことなので、まあ、これだけ点が取れていない状況を生み出してしまっているのはディエゴ・シメオネの、まあ、采配不足のところになってくるのかなと思います。アトレティコ・マドリードの選手たちはもう一人一人ハードワークできる選手たちをしっかりと揃えてるんで、まあ、守備の時間が増えようが攻撃の時間が少なかろうが最後の最後まで走り切れる選手たちをしっかりと集めてるんで戦えるチームであることは間違いないと思うんですけれども、彼らも人間であり体力が限られているわけなので、彼らの負担を軽減しつつ得点のパターンっていうのを増やしていくっていうことを考えると、このやり方自体は悪いとは言わないですけれども、しっかりとボールを保持した中でレーンを越えていくやり方を、まあ、詰めていくっていうことはしていく必要があると思うし、押し込んだ状況になってもうまく左右に振って相手のブロックを開けていけばいくほど、やはりそのスペースのところでうまくねクオリティ発揮できるグリーズマンとかアルバレスとかで背後に飛び出していけるマルコス・ジョレンテとかコナー・ギャラガーがいるわけなので、攻撃的な彼らの魅力もどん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 発揮されていくでしょうし、おのずとそういった状況に持っていければ前線の得点力も当然増えてくる。新戦力のセルロートが今現時点で1得点ですけれども、ビジャレアル時代に見せていた得点力をそのスペースの中で生かして得点を取って、チームを勝利に導いてくれるっていう形を生み出してくれる、その結果を見せてくれる可能性もどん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 上がってくると思うので、少しねリスクを管理してハイボールを送り込んだりとかロングボールを送り込んだりとか、まあ、ある程度後ろの人材がずれないように失点を抑えるっていう形は、まあ、シメオネらしい考えではあるんですけれども、やり方がはっきりしている分相手からすると対策はある程度取りやすいですし、逆にアトレティコ・マドリードにボールを持たせてしまえばっていう考えになってしまいかねないので、シメオネのビルドアップの部分、持たされた時に相手を崩せる形を持っていれば相手は持たせることも怖くなってくるわけなので、ビルドアップボールを運んでいく、まあ、作業と、まあ、その先の最後のクオリティはその状況にならないとね、まあ、分からないことではあるんですけれども、攻撃の多彩さっていうことをね、考えていくのであれば、その要素をしっかりと加えていくっていうことが必ず、求められていくのかなと思います。アトレティコ・マドリードのサポーターの方々の期待、まあ、それこそしっかりと得点を取って勝つっていうことを叶えていく上では必要になってくる要素ではないかなと思います。そして守備の部分に関しては、まあ、正直攻撃以上に整理はされているんで大きな問題は正直発生してないです。ローブロックで組むことが多くて前からプレスをかけるっていうことはまずしないんですけれども、まあ、5-4-1 でしっかりとブロックを組んで人でスペースをしっかりと埋めちゃうと、で相手が侵入できるスペースを消すことで相手の、まあ、ビルドアップ攻撃を外回りにさせて、一番危険なエリアに対して人が飛び込んできたとしても、数的優位のところで処理してしまうと。なのでしっかりと基準した中で対応しきれる時のアトレティコ・マドリードはめちゃくちゃ硬いですし、まあ、どんな相手であったとしてもほとんど防ぎきれると思います。私松はプレミアリーグとブンデスリーガを中心にリーグワン、ラリーガ、セリエ、そしてポルトガルプリメイラリーガ、この6つのリーグとそしてチャンピオンズリーグ、ヨーロッパリーグ、のこの2つのコンペティションを、まあ、バランスよく確認させていただいてるんですけれども、まあそういったチームを見ていて多彩なチームとかね、クオリティ上げてきているチームとかいろんなチーム確認させていただいてるんですけれども、そんなチームであったとしてもやはり今のアトレティコ・マドリードを下していくっていうことはすごく難しいと思うので、この基準した時の対応力は
本当に強いですし、世界でもトップ5に名を連ねてくるだろうなと思います。ただ攻撃のところと関与してくるところにはなるんですけれども、奪われ方のパターンが結構酷似していたり、ラインアップした時の背後を使われたりっていうところでやられていたり、ボールを無理くり繋いだ中で動作らしくはめられたり、縦スライド強度高く寄せられて回収されたりっていうところで、ビルドアップの部分で詰められていないディティールの脆さのところが弱点化されて、そこ使われて回収されてショートカウンター仕掛けられてっていうところで、危ないシーンを何度か作られているっていうシーンがあるので、起陣する前にね、後ろ向きの対応の状況になってしまった中でボール運ばれてしまってるんで、まあ、最終ラインの人材を含めオブラクがスーパーセーブしたりとかね、最終ラインの人材が体張って処理したりとかしてくれているんで、なんとかなってはいるんだけれども、結局そういった形で悪い形で奪われてしまって、まあ、セットプレーになったとしてもそのセットプレーでやられてしまったり、広いスペースカバーしきらなければならなくなってセンターバックがずれたところのそのスペースのところを使われてやられたりとか、戻りきれなかったウィングバックのところを使われて、シュート打たれてしまってやられてしまったりとか、まあ、それこそベンフィカ戦なんてもろにそうなんですけれども、まあ、そういった形でやられて表面化してしまっているわけなので、失点数をね、まあ、減らしていくっていうことを心がけている、まあ、ディエゴ・シメオネはここはしっかりと詰めていかなければならないだろうなと思います。まあ、監督ディエゴ・シメオネの、まあ、考えがどうなのかわからないけれども、まあ、ウィングバックのサポートがないとね、大外で幅を取ってる人材が基本的にはいない、3バックシステムだとね、幅のレーン的にはいないので、まあ、ラインアップっていうところはね、ある程度させなければならないとは思うんですけれども、結局ラインアップしたところを使えなければ意味がないですし、ラインアップする瞬間に奪われ方が悪くて、そのパターンが同じような状況になってて、その裏が使われているような状況になっているのであれば、圧力をかけない方がまだリスク管理にはつながるわけなんで、シメオネの考えがどうなのかわからないけれども、まあ、どちらかはっきりするべきところなのかなとは思いますね。まあ、今後、ラリーガー、そしてチャンピオンズリーグと、そして国内のカップ戦もまた絡んでくるっていう状況になると、まあ、試合数ってめちゃくちゃ多くなるじゃないですか。となると一人一人の労力をいかにセーブして効率よく点を取っていくかっていうところが要求されてくるところだと思うので、シメオネの、まあ、采配次第でその効率化っていうのは間違いなく変わってくるし、選手たちに対する負荷も大きく変わってくるところだと思うので、まあ、選手たちの貢献をしっかりと結果で、まあ、見せられるような、まあ、修正っていうのをですね、まあ、今後してもらえたら、個人的にはすごく楽しみだなと思います。あとは、チームとしてのクオリティに、まあ、すごく、ね、関与している選手のことなんですけれども、まあ、グリーズマンですね。あのグリーズマン、僕が見たゲームもそうだし、多分他のゲームでもそうなんですけれども、もうずっといいんですよ。もう彼がいないと何だったら攻撃完結しないよねっていうぐらい、もうずっとゲームに関与してるんですね。低い位置にサポート来ることもあるし、裏取ることもあるし、左右に流れながら球引き出すこともあるし、でそこでキックの質も提供しながら自分もシュート狙っていく、もう貢献度がえぐいんですよ。もうずっと仕事しているみたいな、もうそろそろ休んでって言いたいレベルなんですよね。多分アトレティコマドリードのサポーターの方々が一番思ってると思うんですけど、本当に働きすぎなぐらいもうずっと仕事してるんですよ。で直近のゲームとかだとさすがにその疲労が来てるのか、ちょっとプレイクオリティもちょっと落ち始めてるんですね。まあ、それでも高いんだけど、だけども、まあ、一番状態のいい時のグリーズマンと比べると、やはり疲労感がすごい溜まってきているなっていうのを感じるところになってきてるんで、この先またねずっと同じように使い続けるとなおさらもっとねコンディション落としかねないですから、パフォーマンスも落としかねないですからね。まあ、グリーズマンであれば走り切ってくれるかもしれないけれど も彼も30半ばですからね、年齢さすがにそろそろセーブしてあげなければならない年齢の選手なので、まあ、頼りたい気持ちはわかるし、彼であればっていうところはね本当にわかる選手ではあるんだけれども、そろそろ休ませなければならないと思うし、休ませた中で、効率よく点を取っていくとか、彼がいない中でも得点を取っていける形っていうのをそろそろ見せていかないと、グリーズマンもいずれアトレティコマドリードから退団して、アメリカ MLS に行きたいとね、まあ、コメントで一度出しているわけですから、アメリカンスポーツが大好きでね、 NBA とか MLB とかね、アメフトとか、まあ、そういったスポーツ大好きで、そこでねスポーツ楽しみながらサッカーしたいと考えている人材なわけで、まあ、いずれ、まあ、アトレティコマドリードというクラブにどれだけの愛情を持っていたとしても、
そのチャレンジはね必ずすると思うので、まあ、そろそろ彼がいない中でもしっかりとした形を見せておかないと、まあ、グリーズマンとしても大丈夫かなって思ってしまうと思うし、サポーターの方々はより一層グリーズマンにずっと今頼ってる状態だけど本当大丈夫なのかっていうことをね思ってしまうと思うので、そろそろね、休ませてあげてほしいなと思います。まあ、もちろん抜けたら抜けたでね、その後に人を加えればっていう話にはなるかもしれないけれども、グリーズマンと同じ仕事できる人材ってこの世の中に何人いるんだろうっていう話になるし、そのタイミングで市場に出てるのかっていう話にもなってくるんでね。そして、根本的な解決にそれはつながってないですから、結局また新たに来た人材にね頼ってしまうっていうことになるわけですから、根本的な解決っていうところを目指していくのであれば、変化を加えていく必要がそろそろあるのかもしれないなと思います。まあ、14年という期間ね、この指揮官に任せていて、もうアトレティコマドリードといったらもうディエゴ・シメオネじゃないかと、言われるような状況になっているんで、なかなか解任もしづらいとは思うんですけれども、高額なね年俸をもらっているわけですし、まあ正直ね、この年俸をもらってて他のクラブでこの内容をしていると、もう解任の噂が立ってもおかしくないような状況だと思うので、ディエゴ・シメオネという男の戦術的な進化に、まあ、今後期待したいなと思います。そこを乗り越えていける、まあ、力強さとねパッションを持っている人材だと思うので、まあ、選手たちを引きつける力もねすごく持っている人材だと思うので、その采配をねまた見せてくれたら個人的にはすごく嬉しいなと思います。はい、ということで、今回のアトレティコマドリードの特集は以上ということになります。今後アトレティコマドリードがどういうふうに、変わっていくのか、どういうふうに修正されていくのか、もしくはこのやり方がね継続されて、それぞれの個々のパフォーマンスが向上してきて、うまくいくようになるのか、前線のタレントたちが、まあ、難しい状況でもうまく結果を出していくような状況になるのか、まあ、どうなっていくのかっていうのはですね、まあ、現時点ではわからないところではあるんですけれども、まあ、どんな形になったとしてもですね、まあ、今後アトレティコマドリードに関しては定期的にチェックさせていただいて、またこういった形でねお話もさせていただこうと思っておりますんで、ぜひまたラジオの方にねお越しいただければなと思います。はい、ということで以上です。本当に最後までご視聴いただきましてありがとうございました。ぜひ最後にチャンネル登録とコメント、 X と Instagram もやっておりますので、ぜひフォローの方もよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。